こんにちは、億万長者合宿をご覧の皆様、そして噂に翻弄されやすい皆様、前回ですね、吉谷さんの放送で高橋がなりさんの戦略を教えていただきましたね。それはですね、一人の人のイメージをそのまんまビデオにすると、でプログラムすると、そうすると結局1万人ぐらいに売れると。そうなんですよ、一人の人に送ったメッセージでも、この億万長者合宿もそうですよ。この億万長者合宿の動画も私と吉谷さんが個人間のやり取りをしてるだけなんですけども、なぜか再生数がね1以上なんですよね。やっぱ100とか200とか、まあ、ものによっては1000とかいくんですかね、まあ、そういう風な感じなんですよ。だから要するに人は気になるんですよ、自分以外の人の考えが、自分以外の人の思考がね、参考にすると言いつつ気になっているんですよね。参考にするんだったらそれを取り入れて何か行動するとか何かやるとかね、結果を出すとかになるはずなんですけども、この億万長者合宿のやり取りをねずっとやっていて、じゃあ何か新しいねコンテンツが見つかったかなとか、新しい道がなんかあっただろうかって言ったら、私たちの元には届いていないんですよね。まあ全く届いてないわけではないんですけども、この億万長者合宿のやり取りをすると、なんか速稼塾に入る方はねポロポロいてくださるんで、それは本当に一つの行動だとは思うんですよね。でここで、分かるのが、この前回お話したトイレットペーパー騒動とかね、ティッシュペーパー騒動とかっていうやつなんですよ。未だに続いてるみたいですけども、あのティッシュペーパーとかトイレットペーパーがなくなってるらしいぞって、で確かめに行こうかなと思ってスーパーとかドラッグストア行くと品薄だから焦って、まあ買っとくかみたいな感じで、結局デマに翻弄されて、ミイラ取りがミイラではないですけども、やっぱり自分もそれに乗ってしまうんですよね。で、あの最近ね、そのデマを発信した人が特定されたんですよ。こいつがこんなこと言ったんだ、意外にしろみたいな感じで叩いてますけども、いやちょっと待ってくださいよって、こんなやつの適当にツイートしたこととかポロッと言ったことで影響を受けるなんて、やっぱりそれはね、デマをね信じちゃう人の心理にも問題があると思いますよ。私はそんなね、デマを発信した人を責める資格がないなと思いますよね。これはだからね、詐欺商材にもよく言われるんですよ。なんでそんな詐欺商材30万50万で買っちゃったのとか言いますけども、このトイレットペーパー買う人も同じ心理ですよね。要するに人がやってることとか人が言ってることをすごく気になって首突っ込んだ結果、その人と同じ行動を取っちゃうんですよね。だったら人の意見なんて聞かない方がいいし、自分は無人島に住んでる気持ちで自分の判断を自分の内側に聞いた方がいいんですよ。で、まあ、私もそうですし吉谷さんもそうだと思いますけども、あのやっぱりね、人の意見って全く無視してるわけではないんですよ。でもどんなに意見を聞いても俺は違うけどねっていうのが最後に来るんですよね。でたまたま一緒のこともありますけども、大体は違います。大体は大多数の人の考えとは全く逆に動くんですよ。みんながよーいどーんっつってね、ゴールを目指しているつもりなんですよね。でもその決められた共通のゴールではなくて、私たちは自分の人生のゴールに向かうわけなんですよ。だから自分の人生のゴールに向かってるわけですから、一日ずつ充実して一日ずつ本当にそっちの方向に向かってる感がありますよね。で自分でゴールを設定して、自分でゴールに行く方法を決めて、自分の足で、そこに歩み出すと。先導は誰もいませんよ、ね、先導なんて誰もいない。一緒に走ってくれる伴走もいません。後ろからついてくる人がちょっといるかもしれないですね。そんな感じで吉谷さんと私はやってるんではないかなと思います。まあかっこよく言うつもりはないんですけども、本当にですね、この一人で稼ぐって道ってのはたくさんあるように見えますけども、本当たくさんはあるんですよ。たくさんはありますけども、一人で稼ぐ道ってのはたくさんあるのに、一個のルートに走る人って一人とかね二人なんですよ。だから本当にどの道も前例もなく険しい道だと思います。ネットワークビジネスで成功する道もそうですしね、そのレッドビジネスで成功する道もそうです。同じようなことをやっても同じゴールにはたどり着かないんですよね。でもしかしたら破滅になるかもしれないんですよ。でも人生ってのはそんなもんだと思うんですよ。こうやったら必ずうまくいくっていう風なものがあるわけではないんですよね。多分こうやったらこんな結果が出るんだろうなとぼんやり思うことはあっても確信はないんですよ。で確信をしたものがあるとしたら、その先にあるのはドブだったり詐欺なんですよね。確信とかね、もしかしたら万が一の向こうにあるのはそういうものなんですよね。さあいろいろとね、今日も申し上げましたけども、私が思うのはですね、やっぱ一人の人に尽くしていくってことだと思うんですよ。で一人の人を侮らず、たくさんの大きなマス、そういうふうな噂をね、やっぱりこう、まあ、負けずにと言いますかね、そんなものに狼狽せずですよ。小さくとも侮らず、大きくとも狼狽せず、
この精神かなと思います。大体の人はね、小さいものを侮るんですよ。それはたまたまでしょうとか、それはあなただからできたんでしょうって侮るんですよ。で、たくさんの人がやってるものは確信に近いね、安心を得てしまうんですよ。みんながやってるから大丈夫だろう、みんなが言ってるから大丈夫だろう、みんなが買ってるから自分も買わないとやばいんじゃないかなと、まさにその罠にはまってるんですよね。そして高橋がなりさんの話に戻しますけども、高橋がなりさんは多数派を目指してやったわけではないってことがここでわかります。一人の人のニーズに対してそのニーズを埋めるためのことをずっとやってたんですよね。一人の人のために自分のソフトオンデマンドっていうプロジェクトを動かしていく、それを繰り返していったってことなんだなと思います。私も同じ気持ちです。まあ、私がね、映画とかを撮ることはないと思いますけども、ただやっぱりね、あの吉田さんと同じですよ。目の前の人の悩みに向き合って、その人を解決することだけに全力投球していく、それをずっと繰り返していったってことなんでしょうね、きっと。だからどうですかね、このまだね、大金をつかめてらっしゃらない方、大きなお金を生み出すことがまだできてない方、ちょっと偉そうに言わせていただきますけども、目の前の人に全力投球、この人の人生を救わなくっちゃもうね、自分の人生もないぐらいに思ってやったことってありますかね。そして今それをやり続けてますかね。私はそういうね、メッセージを自分にも送ってますし、私のところに来る人にも送ってるんですよね。まず一人の人の人生をもう本気で取り組んでみようと、その人生と格闘していこうぜ、徹底的にやろうぜみたいなね、そんなことですよね。まあ今日もね、吉田さんの個別動画がいっぱい上がってますけどもね、すごいアクティブですね。まあ、こういう姿を見て多くの方が吉田さんに信頼を寄せるんではないかなと思います。素晴らしいなと思います。皆さんもね、できることですよ。やってみましょう。それでは失礼します。